ボイストレーナーのつるさんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画はですね、SnowMan 夏色花火レックビデオ、こちらを見て歌声分析をしていきたいと思います。つるさんのボーカルルーム。さあ SnowMan 公式 YouTube チャンネルから素晴らしい動画が公開されましたね。夏色花火レックビデオ。僕ね、レックビデオ大好きですね。SnowMan の Everything is Everything とか未だに見てますもん。それぐらい大好きなんですけれども、今回の夏色花火、こちらも公開されるのを知って、うわ、やったラッキーって思っちゃったんですよね。そしてね、そのまま歌声分析をしたわけですけれども、いや、歌の表現力がエグすぎますね。っていうか、SnowMan のメンバー全員また歌声進化してますよね。曲も素晴らしい、歌声も素晴らしい、そして歌の表現力も素晴らしい、そういう風に感じた一曲だったなっていう風に思いました。そういった部分をどこよりも丁寧に、そして細かくをテーマに歌声分析しておりますので、ぜひ動画の最後までお付き合いよろしくお願いします。そしてつるさんのボーカルルームで今までに公開した SnowMan の歌声分析動画をまとめた再生リストというものがございます。もし今回の動画を見て違う SnowMan の歌声分析動画も見てみたいっていうふうに思ってくださった方はですね、概要欄に先ほど言った再生リストの URL を載せておきますので、ぜひそちらからチェックしていただけたらなというふうに思います。つるさんのボーカルルーム、こちらのチャンネルは私つるさんが現在気になっているアーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声分析動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは早速 SnowMan 夏色花火歌声分析 GO!染みますね。渡辺さんの声がすごいいい声で、フレーズの雰囲気も日本の和だったり日本の美、こういった部分を感じれるすごく哀愁漂うフレーズですよね。いやー、入りから最高ですね。で、渡辺さんの今の声の出し方はですね、胸の胸腔共鳴、こちらの声を支えにして、その声を鼻の鼻腔共鳴で整えて歌っているという感じですかね。夕暮れに咲く夏色花火みたいな、僕がやるとこういう感じの歌い方になるんですけど、やっぱり渡辺さんの声はね、安定感がすごすぎますよね。もう一回聞いてみましょう。このね、夏色花火のところも結構高い音域なんですけど、さらっと歌ってますよね。ここがね、僕すごいと思います。僕がやると、夏色花火みたいな感じで、ちょっとね、力強い感じの声になっちゃうんですけど、渡辺さんはね、裏声なんじゃないかっていうぐらいすごいリラックスした感じで歌ってるじゃないですか。本当にすごいですね。次いきますよ。いい。で、このちょっと音域が下がった今のところはですね、鼻の音色を増やして声にツヤ感を足したような歌い方に変わってるんですよね。もう一回聞いてみましょう。いい声。で、渡辺さん歌う時にちょっとここにシワを寄せるような表情をする時あるじゃないですか。なんかこういう感じで歌う時。おそらくこの表情をした時は声を鼻に入れるイメージをつけるためにやってんじゃないかなっていうふうに僕は推測します。皆さんもぜひやってほしいんですけど、こう眉間にシワを寄せるとこの辺になんか意識がいきませんか？その位置に声を狙って出してあげるみたいな、そういった歌い方だと思うんですよね。表情を使ってね、自分の歌声をコントロールするっていうね、素晴らしい渡辺さんの歌声。ぜひね、皆さんもカラオケでやってみてください。次いきますよ。
裏声が綺麗ですね。わからないままのところで裏声に切り替えてるんですけど、地声から裏声の切り替えもものすごくスムーズだし、裏声の音色めちゃくちゃ綺麗ですよね。ここでですね、頭を響かせた声質、ヘッドボイスっていう声を使ってるんですよ。声を頭で響かせることによって歌声の綺麗な成分っていうのが増幅してキラキラしたような歌声になっていくんですよ。もう一回聞いてみましょう。ほら最高すぎますね。でこの1個前のフレーズの時に鼻の音色が増えたっていう風な話をしたと思うんですけど、多分この頭部共鳴につなげるために鼻の音色を増やしたんじゃないかなっていうふうに僕は今推測していて、ヘッドボイスっていうのは鼻の鼻腔共鳴を経由して頭の方に声のイメージを持っていく歌声なんですけど、おそらくね前のフレーズから今の裏声の音色を作るイメージっていうのを渡辺さん作っていたんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。いやまさに天下一品の歌声ですね。次いきますよ。いいね。最高だ。終わりのところでバックの BGM がこう消えるじゃないですか。渡辺さんの声一本になってもう魅力大爆発ですよね。いや完璧ですね。素晴らしすぎます。もう一回聞いてみましょう。いやもう序盤で感動しちゃってますよ僕は。素晴らしすぎる。でのところで一瞬ザラザラっとした質感の声を使っていたと思うんですけど、これはエッジボイスっていうテクニックでですね、ここに仮声帯っていう器官があるんですけど、ここを使ってザラザラっと音出してるんですよね。咳払いをすると仮声帯って動くんですけど、このこの音ですね、これをこの音だけ最初に入れるんですよ。そうするとこういう歌い方になります。ラウールさんとかエッジボイスめちゃくちゃ得意ですよね。次いきますよ。いいね。声が甘い。さっきラウールさんの話したらラウールさんでしたね。すごい偶然。でラウールさんの声はですね、鼻の鼻腔共鳴、こちらが中心の歌声になってます。で口の中の空間だったり喉の空間、こちらはあまり使ってない感じですかね。少しこう可愛らしいようなニュアンスが出てますよね。日暮らしなく遠い記憶にみたいな、こういったニュアンスの声だと思うんですけど、鼻が中心で少しだけ声に息の音が混ざるウィスパーボイス、このテクニックも使ってるかな。もう一回聞いてみましょう。いい声ですね。そしてね、このちょっとね、レンズが大きいメガネなのかな。これがすごい可愛いですよね。歌声とはね、関係ないところですけど、イケメンは何をしても似合いますね。次いきますよ。ほら。うわ、いいね。最後の高音もすごく伸びやかですよね。で、今、ほらって言ったのが、今フレーズの最初にエッジボイス入ってたんですよ。ラウールさんはね、さっきも言いましたけど、めちゃくちゃエッジボイス得意ですから、絶対にね、来ると思ったんです、僕。もう一回聞いてみましょう。いい声だ。ラウールさんもいい声ですよね。最近僕の鶴さんのボーカルルームで歌声分析した SnowMan の楽曲では、ラウールさん割とこうね、激しめの声を使うことが多かったので、すごく新鮮ですね。この繊細で甘くて少しあどけないような感じの声がね、めちゃくちゃ魅力的な歌声かなっていうふうに思います。次いきますよ。いいね。このね、やっぱウィスパーボイスいいですよね。指切りしてこの最後の手だけウィスパーボイスを使って約束をした、ここも最後のただけウィスパーボイスを使ってるんですよね。
前半の最後で1回、後半の最後で1回みたいな感じでウィスパーボイスを使ってるんですけど、このウィスパーボイスのところがすごくなんか悲しいような寂しい雰囲気を感じさせてくれる歌声で、こうグッときますよね。次いきますよ。いいね。すごく綺麗なメロディーにラウールさんの歌声めちゃくちゃ合いますよね。で、今またの最初のフレーズにエッジボイス入ってましたよね。もう一回聞いてみましょう。いい。すごくいいですね。次いきますよ。やっぱ岩本さんの声かっこいいですよね。胸の胸腔共鳴と口の口腔共鳴、この2つをメインで使ってる歌声なんですけど、胸で男らしいかっこよさ、そして口の中でですね、声にこう明るいような成分をプラスしてるっていう感じかな。もう一回聞いてみましょう。君が泣きそうでみたいな感じかな。すごくかっこいい声ですよね。僕の中で岩本さんがこの声を使う時ってラップの時に今の声の出し方で歌うこと多かったなっていうふうに思うんですけど、今回はこういったバラードでこの声を使ってるんですね。なんかキリッとした感じがしてすごく歌に説得力がありますよね。いや素晴らしい。もう一回聞いてみましょう。おそらく君が泣きそうで迷う時があるなら、この言葉に説得力だったり力強さを持たせたくて今回のこの歌声チョイスなのかなっていうふうに今思いました。こうなってくると次どんなメッセージがやってくるのかすごくね気になりますよね。いきますよ。で、後半の今聞いたフレーズは声にものすごくパワーが乗ってますよね。ここで声の響き的な部分は先ほど言った胸の胸腔共鳴と口の口腔共鳴、この2つは変わってないんですけど、腹筋に入る力の量が増えてるんですよね。もっと言うなら吸う息の量を前半のフレーズよりも多くして腹筋に力をグッと入れて歌っているっていう感じかな。腹筋に力を入れて歌うことによって声にパワーって乗ってきますので、体を使ってね歌ってるっていう感じかな。もう一回聞いてみましょう。いい、すごくいい、めちゃくちゃかっこいいですね。徐々にこうパワーが上がっていくみたいな感じの歌い方でしたね。これ音楽用語ではクレッシェンドって言うんですよ。徐々に盛り上げていくみたいなね。その盛り上がっている感じを腹筋の力を使って表現している素晴らしいポイントでした。次はサビかな。行ってみましょう。いい。やっぱね目黒さんの声すごく安心しますよね。胸の胸腔共鳴の響きがすごく強いんですよね。で胸の響きが多い人ほど歌声って安定してくるんですよ。先ほど言ったように聴いていて安心する雰囲気が出てくるというか、その響きがねめちゃくちゃいい形で出ている目黒さんの素晴らしい歌声、もう一回聴いてみましょう。グッときますね。で胸の響きを増やすとどういう声になるかっていうと、君と眺めた、こういう感じになります。僕がやると喋ってる声よりもちょっと声が太くなりますよね。おそらく目黒さんもこれに近いような形で歌ってると思うんですけど、でもね僕と比べると目黒さんの声の方がもう100倍1000倍1万倍ぐらい素晴らしい声なんですけど、そして目黒さんやっぱ言葉の発音がめちゃくちゃ綺麗ですよね。すごく歌詞が聞きやすいっていうか。次いきますよ。もうね聞き入っちゃいますね。でやっぱりね先ほど言ったように言葉の発音が綺麗なので歌詞がスッと耳に入ってくるから、
すごく曲の情景がイメージしやすいですよね。聴いている我々にとっては。こういった部分がやっぱりね、演技とかをやっている、そういった経験も歌に導入してんのかなっていうふうにね、僕は思います。もう一回聴いてみましょう。いやー、素晴らしいですね。次いきますよ。うわ、裏声。僕ね、裏声大好きだからやっぱ反応しちゃうんですけど、地声がすごく男らしい太い声じゃないですか。で、裏声に切り替えた瞬間、ものすごくこう美しい成分が出ていて、地声と裏声の声質のギャップ、ここがね、素晴らしすぎますね。もう一回聞いてみましょう。ほらほら、すごいいいですよね。で、最後の裏声にするときに、目の前にちっちゃい「ん」が入ってるんですよ。めーみたいな。で、この「ん」が入ることによって、裏声に行くまでのためができるんですよね。このためた感じもね、もう本当に芸術的ですね。次いきますよ。で、今、目黒さんが歌っている時に空を見ていましたよね。空っていうか、上の方をこうやって見ていたと思うんですけど、おそらく目黒さんのイメージの中では、歌っている時の歌詞の世界観っていうのが映像としてこうイメージできてると思うんですよ。これ僕昔、劇団四季っていう劇団でですね、ソリストって言ってソロで歌うパートをもらっていた経験があるボイストレーナーの方から教えていただいたんですけど、やっぱり歌い手にとってどれだけ歌詞の世界観をイメージして、そのイメージを歌声に乗せて聴いてくださっている方々に伝えられるかっていうところがすごく重要であって、それがボーカリストの一番やらなきゃいけない仕事だっていうふうに教えていただいたことがあるんですけど、目黒さんはまさに今それをやってレコーディングしているっていう感じが伝わってきてですね、感動しましたね。目黒さんの目の動きに注目してもう一回流すんで見てみましょう。ちょっとね、字幕が入って分かりにくいかもしれないんですけど、言ってみますよ。ほらほら。今煙風に乗りみたいな感じでこうね、上を見てるんですよね。ここでね、もうなんか感動しちゃってゾクゾク来ちゃいましたね、僕。いや、素晴らしい。次いきますよ。いいね。安倍さん、口がよく開きますね。口って大きく開けば開くほど、声を出す上では良いというふうにされているんですけど、本当に安倍さんの声は基本に忠実で素晴らしい歌い方ですよね。だから言葉一つ一つの輪郭がめちゃくちゃくっきりしてるじゃないですか。すごく聞き取りやすいですよね。で、その声をですね、鼻に多めに入れることによってすごく甘い雰囲気だったり優しい雰囲気が出てるんですよ。もう一回聞いてみましょう。いい声。夕進みがこんな感じかな、僕がやると。いやー、すごくいい声ですね。可愛さもあり、優しさもあり、で哀愁もありみたいなね、もういろんな感情を安倍さんの歌声から感じ取ることができると思うんですけど、本当に魅力的な声ですね。次いきますよ。そしてリズム感も素晴らしいですよね。楽曲の中のアクセントって言われる音が強い部分にですね、安倍さんはそのアクセントの部分に重なる歌の音、この音の子音を強くすることによって楽曲と歌声の一体感を作ってるんですよ。いや、これすごいですね。もう一回聞いてみましょう。街灯は頼り B のあたりが特に分かりやすいポイントかなっていうふうに思うんですけど、街
とみたいな感じで子音を強く歌ってるんですよね。いやー、すごい細かいところまで考えて歌ってます、阿部さん。すごいですね。次いきますよ。なんかいつもの明るい阿部さんの声じゃなくて、今回の阿部さんの声からはすごくなんか悲しい雰囲気を感じますよね。なんか阿部さんがこういう表現をするから、なおさら寂しいとか悲しいっていう雰囲気をすごくこう感じてしまうというか、素晴らしい感情表現です。もう一回聞いてみましょう。ほら、なんかすごく心の底から寂しいとか、心の底から悲しいっていう感情を阿部さんの声から感じませんか、皆さん。いや、この表現ほんとすごいですね。次いきますよ。染みますね。何回言うんだろう、今日。いやー、阿部さんの声はもうこれ天性のものですよね。明るい曲を歌うとめちゃくちゃ明るく楽しく聞こえるし、悲しいとか寂しい曲を歌うとめちゃくちゃ悲しかったり寂しいっていう風に聞こえるし、いや本当にね、素晴らしい才能かなっていう風に僕は思います。もう一回聞いてみましょう。すごいね。で、テクニックを何か使ってるのかって言われると、ほとんどテクニック使ってないんですよね。これがね、すごいんですよ。わかりやすいビブラートを使ってるとか、エッジボイスを使っているとか、ウィスパーボイスを使っているとか、そういうことじゃないんですよね。本当に阿部さんが持っている素の声にそのまま曲に対する感情を乗せて歌って、ここまで感情が伝わってくるっていうことだと思うんですけど、これがね本当にすごい天才ですね。次いきますよ。わいや、バラードを歌う深澤さんも最強ですね。このいい意味で無機質で淡々と歌う歌に、僕は前もなんかの動画で言ったんですけど、ここにね美学を感じていて、無機質で淡々と歌うからこそ、あの日最後の花火が夜空に散ったっていう歌詞がすごく切なく聞こえるんですよね。これも先ほどの阿部さんの歌声と同じようにテクニックとかは一切使っていないんですけど、ものすごく感情が伝わってくるっていうかね。もう一回聞いてみましょう。すごく切ないですよね。最高すぎますね、深澤さんの声。もう安倍さんと深澤さんには一曲通してバラードを歌ってほしいっていう風なね、個人的な思いがあるんですけど、いつか実現するといいな。次いきますよ。いい。すごいね。で、今のところで前半、先ほど聞いたところの歌よりも声に少しだけパワーを乗せているんですよね。情熱的に歌っているというか、前半で歌った歌声が無機質な感じだったから、今のところがものすごく感情を込めているように聞こえるんですよ。だから前半と後半で歌い方を深澤さんは変えて表現してるんですよね。いや、この世界観の作り方素晴らしすぎますね。もう一回聞いてみましょう。手を振ったのところとか特にすごく感情を込めて歌ってるように聞こえますよね。ものすごく気持ちが伝わってくる歌っていうかね。いやー、最高です。次いきますよ。うわすごいね。この安定感と歌声のキラキラした成分がですね、もう目で見えるんじゃないかっていうぐらいすごく出ていますよね。佐久間さんもですね、鼻中心で歌ってるんですけど、口の中の口腔共鳴はあえて狭くして歌ってんのかな。すごく魅力的な歌声ですよね。もう一回聞いてみましょう。
てか佐久間さんの声がすごく進化しているように聞こえるのは僕だけでしょうか。先ほども言ったようにこのキラキラ成分がですね、以前よりも増えてる感じがするんですよね。これね、気のせいじゃないと思うんですけど、すごく歌の魅力が増幅してるんですよ。いやー、すごいですね、この進化。今まで以上にボイトレとかやってんのかな、佐久間さんは。いずれにしろね、すごい練習してるような、そういった背景を僕は感じますね。素晴らしい。次いきますよ。うわ、やばくないですか？やばいですよね。まあ楽曲の中の C メロっていうのは感情をこう 120% 表現するようなポイントなので、それもあると思うんですけど、なんかここまで情熱的に歌う佐久間さんは僕は初めて見たかなっていうふうに思って、それがね、すごくグッときました。いやー、やばいですね、みんな。もう一回聞いてみましょう。サクーのクーの歌い方とかすごくキュンキュンしませんか？かっこよすぎて。いやー、やばいですね。次いきますよ。いいね。舘様の色気やっぱやばいですよね。舘様はすごく声のバランスが素晴らしいんですよ。胸の胸腔共鳴、口の口腔共鳴、そして鼻の鼻腔共鳴。これらをまんべんなく使ってる感じなんですよね。で、少しだけ鼻の成分が多いので、歌声の色気がですね、すごいんですよね。素晴らしい。もう一回聞いてみましょう。いい、すごくいい。で、口あまり開いていないじゃないですか。口をあまり開かないからその声を鼻に入れて歌っているみたいな。その結果鼻の声の響きが少しだけ増えて色気につながってるんですよ。いやー、かっこいいね。次いきますよ。わっ、高音部分の安定感素晴らしすぎますね。低音部分と声質がほとんど変わってないですよね。高い音っていうのは多少は声が細くなってもおかしくないんですよ。なんでかっていうと、高い声は胸の響き、胸腔共鳴が少なくなりやすい音域で、その代わり鼻の鼻腔共鳴の響きが強くなるっていう特徴があるんですけど、胸の響きっていうのは声の太さを決定させるための響きだったりもするので、減れば声って細くなるんです。でも、舘様はですね、高い声でも胸の響きが減らないんですよね。だから高い声でも太い声をキープしたまま歌えるんですけど、これがどれだけ難しいか、もう一回聞いてみましょう。すごいね。で、今気づいたんですけど、声の勢いがものすごくないですか？これはリズムの取り方がですね、この声の勢いにつながってるんですけど、普通だったら、タタータタ、タタータタ、こういう風に歌うと思うんですよ。でも、舘様はどうやってリズムを取って歌ってるかっていうと、タタータタ、タタータタっていう風に細かいリズムの取り方で歌ってるんですよね。リズムって細かく取れば取るほど歌声に疾走感が生まれやすくなってくるので、今言った声の勢いにつながっているんですけど、でも前半はタンタンタン、このリズムの取り方で歌ってるんですよね。で、今聞いたところはタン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 で歌ってるんですよ。リズムの取り方で感情の表現を変えてるんですよね。この歌の知識、リズムの知識、素晴らしすぎますね。いや、細かく分析しないと気づけないところでした。っていうかね、今気づいてよかったなっていうふうに思ったんですけど、舘様の音楽知識半端ないですね。次いきますよ。いい。向井さんのこの声優しすぎますね。で、向井さんもここは鼻を中心にして歌ってるんですよ。で、全体的にウィスパーボイスで囁くような雰囲気を表現してますよね。
で、最後の花火のビの音、すごく難しい音使ってませんでしたか今。もう一回聞いてみましょう。ほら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 。花火、このいの音。わあ、おしゃれですね、この音。でもおしゃれなんですけど、めちゃくちゃ取りづらい音なんですよ、これ。いやー、すごいね。次いきますよ。これは転調するね。最後のあーの音がきっかけで、ちょっと多分ね、次またサビが来ると思うんですけど、キーが上がることで雰囲気がね、ガラッと変わって盛り上がる感じとかが出てくると思うんですよね。で、佐久間さんの歌声もなんかめちゃくちゃ進化してるような感じがして、すごく優しく囁くように歌ってるんですけど、歌声の安定感がものすごいですよね。歌の安定感って本当に基礎的なボイトレをめちゃくちゃやらないと身につかないポイントなんですけど、こっそりボイトレやってんのかなっていうか、SnowMan のメンバーみんなやってんのかな。全員歌声がね、またさらに素晴らしいことになってますよね。もう一回聞いてみましょう。ほらほら、すごくないですか？で、これ男性だったらわかると思うんですけど、かなり高い音域なんですよね。かなり高い音域をここまでリラックスした雰囲気で歌うってめちゃくちゃ難しいんですよ。僕はここまでリラックスした雰囲気を出して歌うことはできないですね。だからものすごいなっていうふうに思います。さあ、次聞いてみましょう。やっぱ転調しましたね。そして全員で歌うことによってのこの盛り上がり感、本当に夏の花火大会の最後のスターマインを見てるような、そんな感じの盛り上がりを感じますよね。いやー、最高ですね。次いきますよ。いいね。従来のサビのメロディーからちょっと崩すんですね。いやー、いい。最高だ。次いきますよ。なんか歌の統一感やばくないですか？9人で歌ってるっていう風に思えないぐらい一糸乱れずっていう感じの歌声たちっていう感じだと思うんですけど、いやー、やばいね。次いきますよ。いやー、最高だ、これは。夏色花火最高ですね。いやー、素晴らしすぎます。で、こっからアウトロになるのかな？行きましょう。コーラスが入ってね。うわ、綺麗な裏声。今聞きましたか？目黒さんのこの綺麗な裏声。いやー、本当にね、全員素晴らしい歌声ですよね。次行きますよ。いい。アウトロね。リッとして終わりな感じか。一回ちょっとここで止めちゃいますけど、もうなんか終わりっていう感じがしてね、すごく寂しいですね。でもまだあと20秒ぐらいあるので見ていきたいと思います。いやー、素晴らしかったなー。終わりだ。いやー、本当に最高でした。以上、SnowMan 夏色花火歌声分析はここで終了です。いや、最高中の最高でしたね。曲も素晴らしいですし、やっぱり SnowMan 一人一人の歌声だったり表現力がですね、めちゃくちゃ進化してますよね。ここをね、ものすごく感じることができて、僕は今回めちゃくちゃ感動してしまいました。本当に止まるところを知らないですね、SnowMan は。素晴らしすぎます。これからも SnowMan 全力で追っていきたいと思います。それでは今回の動画はここで終わりです。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーのつるさんでした。